はい、皆さんこんにちは。グローカルの松田です。ここグローカルチャンネルでは、国際協力で今活躍している方、昔活躍してこられた方の生の声を発信していくようなチャンネルになっておりますので、この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日も始めさせていただきます。よろしくお願いします。お願いします。はい、今日はですね、国際協力の中でも、はい、ユークレナで働かれて5つ別の事業もされていらっしゃる北さんにお越しいただきました。まずそもそもとして、国際協力とか海外とかに興味を持ったきっかけっていうところって何かあったんですか？自分は5人兄弟の末っ子で、はいはいはい、石川県っていう、はい、まあ、田舎なんですけど。5人兄弟多いですね。はい、そうなんです5人兄弟、このご時世5人兄弟なんですけど、はいはいはい、5人兄弟の末っ子で、兄姉っていう順番なんですけど、はいはいはい、それも綺麗なんですね。すごいですけど、狙ったかのごとく産んでるんですけど、でも、はい、長男と長女が海外に1年間高校時代に留学してたんですけど、その時に自分も行きたいなと思ってて、うん、っていうのもありますし、中学校の時に、まあ、2週間だけなんですけど、姉妹都市の提携先と交換留学みたいなのがあって、うん、そのプログラムにも自分の兄弟ほとんどが参加してたんで、そういう海外とか異文化がすごい身近な環境にあって、はい、まあ、海外に出たいっていう気持ちはありました。なるほど。え、実際石川県で、はい、海外に行ける制度があるってことですか？自分自体は石川県の白山市ってところが出身なんですけど、白山市が持っている中学生が行けるプログラムが一つあったのと、もう一個は高校時代に入学してるんですけど、高校時代の1年間で、それは AFS っていう全世界にあるネットワーキングを持っている団体、 AFS アメリカンフィールドサービスの略なんですけど、はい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 、その AFS っていう団体を使って自分は入学しました。なるほど。え、そこは何をするところなんですか？15歳から18歳までぐらいの、はい、日本でいう中3から高3までの学生を留学させて、それが国単位の交換留学なんですけど。あ、そういうことか。はい、で何を目的にしてるかっていうと、第一次世界大戦が発端なんですけど、世界平和を目指した多様性を育むための団体っていうところが位置づけで、なんでそれがそうなるかっていうと、第一次世界大戦の時にそもそもアメリカンフィールドサービスっていう名前の由来になっている病床兵を運ぶ救護兵みたいなのがいたんですよ。でその救護兵が敵国問わず輸送してたんですよ、うん、でその人たちがなぜ戦争が起こるのかって言われた時に、自分たちは他国を知らないからその異文化がぶつかってコンフリクトを起こしてるっていうところに気づいて、うん、だったら知りに行けばいいじゃないかとか、うん、こっちを知ってもらえばいいんじゃないかっていうところで、自分たちのオリジナリティもある中で、でも感受性がまだ高い15歳から18歳ぐらいの多感な時期に海外に出て異文化を知ってもらって、その人たちが交流を増やしていく存在になっていったら世界がより平和になるんじゃないかっていうところで、あ、活動してる団体です。なるほど。実際じゃあその AFS を使って留学をするじゃないですか、はい、それはどれぐらいの期間なんですか？1年、厳密に言うと10ヶ月ぐらいの期間。そうなんですね、はい、それは単位として得られるんですか？2パターンあります。学校によるんですよ、それは、はい、単位を取れるところと取れないところがあって、あ、じゃあ取れなかったら留年、まあ、留年休学みたいな。休学ですね。で僕は休学しました。あ、そうなんですね。できるんです。すごっ大学からだと思ってたけど、いや実はできるんですよ。そうなんですね。休学って、じゃあそれを通していくじゃないですか、はい、1年間じゃあアメリカに行ってたってこと？結構どこにでも行けるんです。え、アメリカンフィールドサービスって言ってるけど、はい、行ける国はアメリカだけじゃない？そうそうそう。あ、そうなんだ。僕はカナダのケベック州っていうところに行ってまして、はいはいはい、ケベック州はまた面白くて、カナダの中でもフランス語圏なんです、はいはい、独特な文化があるところなんですけど、まあ、そこに行ってました。え、どれぐらい1年か、厳密に言うと10ヶ月ですけど、はい、伸びました？多分6ヶ月もあればゆっくり話してもらったりとか、簡単な日常会話、はい、これしたい、これしなきゃいけないとかは全然聞き取れると思います。あ、そうなんですね。聞き取れますし、自分も話せると思います。なるほど。え、じゃあ実際中学とか高校で短期留学とか、はい、まあ、がっつり留学とかも含めるわけじゃないですか、うん、大学はそういう海外専攻みたいな感じに行ったって感じですか？経営学部の国際経営学科にいました、うん、え、それは何をするところなんですか？経営学って聞いた時に多分パンと思いつくのってビジネスだったりとかってあると思うんですけど、ビジネスの実学を学ぶというよりかは、うん、まあ、理論を学ぶところなので、うん、コトラーとかそうなんですね。あの、そういう本が並んでて、うん、そういうのを読んだりとか学んでいくっていう、マーケティングの 4P とかあるじゃないですか。あります、あります。ああいうのを学ぶ。そうなんですね。実際、はい、それを大学で北さんがやりたかったことなんですか？
経済学、経営学、商学部ってあると思うんですけど、そっち側に行きたかったんですね。でそれはなんでかっていうと、僕なんかお金が多分好きだった。お金が好きっていうのは、はい、お金を貯めることが好きっていうよりかは、お金っていうものの不思議さ。日本だったら100円で買えるものが海外だったら1000円とかするとか、なんで同じものなのに価値が違って、通貨も違ってっていうところの不思議さがずっとあったんです。そうなんですね。でそれの、まあ、きっかけも大航海時代っていうオンラインゲームがあったんですけど、大航海時代史実に基づいたコロンブスとかの時代の貿易とかがこうできるオンラインゲームとかあるんですけど、はいはい、それでその時に知った胡椒がヨーロッパではめちゃくちゃ需要が高くて、でもインドとかではゴミのようにあるみたいな、それが巨万の富を得るっていうところにすごいなんかロマンを感じたというか、はいはいはい、それがきっかけで貿易とか、かつまあ留学行った時も地元がまあ石川県白山市、南側なんですけど、南部ってあの九谷焼が有名なんです。九谷焼っていう伝統工芸があるんですけど、めちゃくちゃその華やかで綺麗なんですよ。それをまあお土産で持って行ったんですけど、すごい喜ばれて、あ、そうなんですね。でめちゃくちゃ価値感じてもらった時に、日本でそれこそ知らない方がいらっしゃるぐらいの伝統工芸の、その僕はすごい身近に感じてたんですけど、こういうものでも評価を得られるものが海外に場所を変えたらあるんだって知った時に、すごいそこに関わりたいなって思うようになって、じゃあそれができるとこどこだろうってなって経営学部。あ、そうだったんですね、はい。まあ、確かに面白いですよね。日本ではそれはそんなに目つけられなかったところかもしれないけど、はい、海外とか他の国に行ってみたら文化も違うわけだから、それにつける価値っていうものが日本人と海外の人たちで違うっていうところもあるんで、そこの面白さを感じてたってことなんですね。そうなるほどな、面白いですね。じゃあそれを大学生活続けるわけですよね。大学生活の時は海外にも行きました、はい、実は行ってなくて、ね、もう高校中学で行きまくったから、いやいや別にその行きまくったってほど行ってないんですけど、はい、自分の中でもっと行けばよかったなって気持ちあるものの、自分大学時代基本的にFS のボランティアにずっと没頭してたんですよ。なるほどね。僕3年生の時関西の代表もやってるんですけど、学生代表みたいな感じで、それがほぼ休みなし、狭間を作るのが難しかったんですよ、例えば1ヶ月2ヶ月休むみたいな。まあ代表が動かないっていうのは難しかったですね。そうですね。バイトもあって、で学校の授業とかも比較的真面目な方だったんで、ちゃんと授業も行ってたんで、でなるとちょっと時間が作れなくて海外には全然行ってないんですよね。でも AFS は今でもおすすめしますか？はい、あ、おすすめします。今でも、何が一番いいですか？それこそ高校のプログラムで行ったら高校の学費で行けたりとかするんで安くなるんですけど、僕が一番 AFS でいいなと思ってるのは人的ネットワーク。なるほど、コミュニティですね。AFS ってどれぐらい人行ってらっしゃるんですか？年間で多分300ぐらい行ってんじゃないですか、ね、え、やば、多分200、300ぐらいの規模で行ってます。そうなんだ。で、まあ、やっぱりその僕59期生なんです、59期今多分70期とかなんですよ。1年で1期ですよ。1年1期です。え、じゃあ59年続いてたってことですか？あの、日本はそうです。それこそ第一次世界大戦だよね。そうだよね、はい、確かにそれだけの歴史はあります、はいはい、そうなんです、はい、そこで行くからこそ繋がれることがあると。そうです、それこそ僕知らなかったんですけど、大学にいた僕のゼミの先生、教授、AFS 出身なんですよ。いや、もうそうなんだ。教えてる先生が先輩っていうね。そうそう、先輩なんです。ドイツ人なんですけど、はいはいはい、ドイツ人でアメリカに行ってて、はいはい、っていう繋がりもあったりとか。面白いですね、そういうのがあるんですね。とか、まあ、あとは行った先に世界中から集まってるんで、普通だったら2社間じゃないですか、はいはいはい、まあ、カナダに行ったら、まあ、カナダ人と日本人のつながりしかないんですけど、はい、AFS で行けば基本的に何もしなくてもコミュニティがあるんですよ、AFS の、ってなると、もうすごい世界中の人たちが、それもなんか同じ境遇の人たちが集まるんで、はいはい、そこはめちゃくちゃ、確かにそれは確かにお金払っても得るべきコミュニティってことになりますね。そうですね。なるほど、ありがとうございます。まあ、ここまでは海外に興味を持ったところから、高校大学と北さんが何してたのかっていうところをお伺いしたんですけど、次の動画ではじゃあその大学生活を経てどういう企業選択をしていくのかっていうところをお話をお伺いしたいなと思ってます。じゃあ本日はありがとうございました。